ぐらいやからまだでもまだここはね安全なんでね、まだ。そうなんですよ。ここが一番低いんですよ。だからあそこの端っこから比べてここのこの車やばいですね。海にはもう誰もここらんってことですか？おるでしょ？いや、いないと思いますよ、さすがに。仕事休みやと思う。に使ってしまった。写真撮れるぐらいやからまだでもまだここはね安全なんでね、まだ。そうなんですよ。ここが一番低いんですよ。だからあそこの端っこから比べてここのやこの車ばいですね。海にはもう誰もここらんってことですか？おるでしょ？いや、いないと思いますよ、さすがに。仕事休みやと思う。マンションの隣とのと出たらしい人はよけかってわけえらいことになる。家が揺れて一回揺れてベランダにあったもんみんな飛んでて